演舞開演。はい、本日はホテルジャックエンズドーナツさんに来ました。こちらの店舗で前回食べていないいろんなドーナツをまたまた食べてみたいと思います。あー、どれも美味しそう。ではいただきます。まずはこちらのオリーブオレンシナモン、前回食べたオリーブオレンシナモン版ですね。ではいただきます。シナモンが入るとまた違う。残り2種も最初に食べたオリーブオレンシナモンの、前回同様のオリーブオレンのザクッとした食感とドライフルーツの甘酸っぱさにシナモンの香ばしさも加わってさらに美味しくなっていましたね。でもシナモンが似合うという方もいらっしゃるので、そういう方は通常もあるのでしょうね。2つ目に食べた抹茶オールドファッションはザクッザクッとしたオールドファッションの食感、本当にミスコとは全然違って、抹茶チョコの濃厚な風味もあってとっても美味しかったです。ふわかるグレーズは本当に軽くてふわっとした食感のドーナツにグレーズが程よい甘さにかかっていて、あのお化粧のザクザク音とは本当に美味しかったです。では続きまして、シュードーナツというか、これドーナツなんでしょうかね、って言いたくなるような外見なんですけど、まあ穴も開いてるんですよね。わあ、逆に食べられそう。でも食べちゃう。いただきます。クリームが意外としっかりしてる。カスタードもいい。シュードーナツは崩れるかなと思うんですが、クリームがしっかりしていたので意外と崩れなかったですね。ああいうクリームだったらパンとかでも紹介するとき手でちぎるのに苦労しないのになとちょっと思ってしまいました。そして2つ目のチョコカスタードシューは、チョコカスタードが程よい甘さでチョコが濃厚、それがサクッとしてシューイズがよく合っていました。そして3つ目のもちもちリング、もちもち系のドーナツどうしてもうあの形になっちゃうんですかねと、これも突っ込まざるを得なかったのですが、本当に弾力があってチョコレートも程よい甘さで美味しかったです。で最後はこちらプレミアリング3種食べてみます。まずは抹茶から。軽くてチョコと相性いい、大人の味もある。最後の3種プレミアリング3種は生地はいずれもふわっと軽い食感で、それぞれ上に乗っているチョコレートで個性を出してみれば、抹茶は少し主張が弱かったですね。もうちょっと主張してほしかったです。カフェラテはしっかりと苦みがあって甘いだけではない大人の味わいを選出していました。ストロベリーは酸味がしっかり効いていて美味しかったです。カフェ3つの中ではカフェラテが一番好みでしたね。でも今回のイチオシはなんといっても最初に食べたオリーブオレン、2種類しかないのが残念ですが、また食べてみたいですね。別の種類をどこか出してください。というわけで全てを合格にしてこちらの点数とさせていただきました。ご視聴ありがとうございました。まだ食べてないドーナツがありますので、また食べてみたいと思いますが、コメントしていただけると嬉しいです。エンブケリエ、パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。